出会っちゃったか。他に誰かいるわね。おお、島風ちゃんに聞いてますよ。みんなの噂の駿河殿って人ですね。ああ、開会式で見たわね。この王冠があるわ。愛くるしい生き物もどこかで見たの。ああ、入場ゲートで君のパスポートを。あの時は本当にありがとう。島風ちゃん曰くこの人は結構できるらしいですが、すでに尊敬に値する相手ということです。ユニコーンちゃん、テンション高いな。して困ってたところ拾ってくれたのがこの駿河お姉ちゃんなの。へえ、大恩人様じゃないですか。ロイヤルの一員としてものすっごくありがとうございます。どうも。そっか、駿河殿もやることやってましたね。ごめんなさい。そんな取ってつけたような謝罪ならいらないけど。二人はプライベートでバトル中なのでしょうか。そんなところです。まあまあ気楽にやりましょうよ。ずっとピリピリしているだなんてジャベリン、全力でノーを突きつけちゃいますからね。みんな仲良く。どうかお気遣いなく。こいつとは お願いします。四つの視線がじっと私を見つめてくる。何よこのプレッシャー。そうですよ、駿河殿は口が悪いから。だからって喧嘩はダメだよ。ユニコーンちゃんの言う通り、喧嘩したままだと船かっぷりが合同大演習を通じて全世界に中継されちゃう可能性があるんだよ。確かにそうね。あ、どうしたのよ王冠ガール。合同大演習ってセイレーンのせいでこの後中止になっちゃうかもしれないんでした。会議はどうでした？出席されたんですよね。はい、ご安心を。無事続けることになってますよ。わー、よかったー。ジャベリン、ほっとしました。合同大演習はみんなで仲良くしているところを世界にアピールするのが一番大事だと思うの。ユニコーンは島風ちゃんと駿河お姉ちゃんのこと詳しく知ってるわけじゃないし、二人の喧嘩の理由も知らないよ。でも入場ゲートで私が見かけた二人はとっても仲が良さそうだったよ。だから第三者から見てそうなら仲良しごっこに戻った方が不要な注目を浴びなくて済みそうですね。心得ました。徐々に森を戻すわけですか。仲良しごっこ。島風はトラウマとか一切なさそうで羨ましいよ。あ、そう見えます。大丈夫ですよユニコーンちゃん。二人の表情をよくご覧になってくださいな。明らかにさっきとは違ってますよね。少し火花が飛んでるようにも見えるけど、確かにさっきより楽しそうだね。あ、はい、今度はどうされたんですか。ジャベリン、面白いこと思いついちゃいました。明石さんのところに行ってきますね。ろくなことじゃない気がする。ジャベリンさん、面白くなることなら歓迎です。明石殿ならまだ建物の方にいると思いますよ。あの旅館兼大会本部のところですよね。わかりました。ひとっ走り行ってきます。行ってらっしゃい。練習時間までには戻ってきてね。私たちは先に会場へ行きましょうか。はい、それではユニコーンさん、また後で。うん。
しがあるな。面倒。休めるところは。お二人にはぜひお会いしたいと思っていましたわ。演習開始前にお話できて幸いです。イラストリアスと申しますわ。お目にかかれて光栄です。こちらこそ。世界親善試合ではあまりお話しする機会がございませんでしたので。しかし拙者たち二人はそのロイヤルの皆様から少なくともよくは思われていないと感じておりましたが。それではあえてこちらから切り出しましょうか。レパルスさんとウェールズを航空攻撃で破ったあの作戦はお見事でしたよ。大変恐縮です。二人ともしょげて帰ってきましたけど、珍しい負け方をしたということでねぎらいましたの。それが今や航空攻撃の重要性も認められるようになり、貴重な戦闘試合に参加できたことを今では喜んでおりましたよ。そのように述べていただけるとはかたじけない。私たちは戦争が起きそうな時もいつだって回避してこられたのです。今日この後の演習も対等の立場で頑張りましょう。お二人は今日の演習には参加されるのでしょうか。そうですね。誰かの艦隊にお呼ばれしたら参じようとは考えています。手合わせする機会があれば何とぞよろしくお頼み申す。ええ、楽しみにしております。それではごきげんよう。まだ開始時間までには少し余裕があるわね。早歩き程度で十分か。おっと、曲がり角で人にぶつかるとこだった。避けれてよかった。大丈夫ですか？大丈夫です。で、今の動きだけでも分かりましたよ。相当な実力の持ち主だとお見受けしました。お互いこの合同大演習で切磋琢磨し合いながらさらなる高みを目指しましょう。え？あ、はい。議長、お疲れ様です。島風、やめてください。もう会議は終わっています。議長じゃないですからね。すみません。ちなみにこの人が駿河です。言われてみれば昨日の演習にも出られていましたね。島風のお話通り立派なお方ですね。ねえ島風、あなた会う人みんなに私の話でもしているわけ？パートナーのことを話すのは不思議じゃないでしょ。あ、そう。わ、ちょうどいいところにいたにゃ、駿河。え、何か？今日の合同大演習は中央とロイヤルの皆様との対抗戦ということにしたにゃ。横からすみません。対抗戦ですか？どういう風の吹き回しですか？ロイヤルのジャベリンが提案してくれたにゃ。陣営対陣営の方が見る側も参加する側も応援がしやすいはずにゃ。そうですね。私と島風でキューブを取り合う流れにでもなったら泥試合になりそうですし。もしそうなっても虹色のキューブだけは奪わせませんよ。あ、そんなキューブもあるのかにゃ。しっかり集めているようで感心にゃ。何よりキューブを集めやすい環境の方が合同大演習の本当の目的としても。なんでもないにゃ。それで私のことが何か対抗戦と関係してくるんですか？にゃ、駿河には中央艦隊の旗艦を務めてもらうにゃ。なんですと？この海で演習開始。セイレーンも跳ねのける気迫で行くにゃ。解説は昨日に引き続き加賀先生にお越しいただいているにゃ。今日の見どころについてお願いするにゃ。
伝統を重んじるロイヤル艦隊と獣王機体の神聖が率いる艦隊、どちらがキューブを多く集めるか。先の読めない展開になりそうだにゃ。すでに会場には両艦隊が整列しているにゃ。フットさんは後方にスタンバイ。機関のオーラがここまで伝わってくるかのようだにゃ。対して獣王は？なにゃ、どうしたスルガ？っていうか誰？スルガ殿、目立ちたくないというか、上がり症だったのですか？治らないものね。素が出ちゃう。スルガちゃんは偉いね。何でもできるよね。黙ってればすっごくかっこいいよね。友達の代わりにここまで頑張ったんだもん。これからも何だって楽勝だよね。無理、もう無理。そんなわ、これはジャベリンが提案したばかりに、スルガに余計な重圧が。どうしよう、エジャックスさん。困りましたわね。エクセター先輩みたいに真の強い方かと思ったら真逆でしたもんね。でもこのまま勝ちを譲るようなことはいたしません。私はまだあなたを選手と認めていますのよ。困りました。本人のためにも棄権していただいた方が良さそうですけど。行ってくる。ユニコーン様。シルカゼちゃん。あ、びっくりした。何でしょうか。今こそ仲直りのチャンスだよ。いいかもしれませんね。失望したでしょ。悪いけど帰還は任せたわ。明石殿、本日参加する獣王艦隊はたった今解散し、スルガと島風両指揮官により統率する合同艦隊とさせていただきます。艦船の指揮官？まあそれなら戦闘には直接参加しなくても構わないけど。面白いアイデアですわね。ロイヤル側にも適用していただけますか。時に指揮官として、時に戦士として、どちらにもなることができる。それが艦船が指揮官になるということでしょう。フット様、頼もしいですわ。みんなもフット様の指揮下で動くのでいいでしょうか。ジャベリンは超オッケーです。私は元より命じられて動く身ですので。妙案を出してきましたね。島風、私の中でだいぶ株が上がりましたわよ。やってくれたじゃない、島風。私は今は代わりにバッチリ目立ってますよ。さあ、スルガ殿、戦える時にだけ戦ってください。十二分ですよ。それでこいつの手、こんなに温かかったんだ。わかったわ。よろしくね、島風艦隊の指揮官殿。勘違いしないでください。あくまで共同ですよ。やったー。おー、この展開に世界からも反響が押し寄せてるにゃ。若者かっけー、ありがたにゃ。あれ、加賀先生はどちらへ。私もあちらに呼ばれるかもしれないからな。一応待機しておく。というかお前の考えたルールだろ。 A ポイント。どうだったにゃ、あたしもご指名待ってるにゃ。といったところで練習開始。時間が押してるにゃ。皆さん、さっさとキューブを見つけてらっしゃいにゃ。島風は早いぞ。さっきはありがとう。いいってことですよ、スルガ殿。私とあなたの仲ってことです。これからは呼び捨てにしてもいいわ。たまに。たまにですか。
じゃあ、駿河、たまにって言ったでしょ。今はダメなのか。島風艦隊の強化につなげます。島風は速いぞ。いきなりの戦闘は避けて、なるべくキューブを地道に集めていきましょう。異論なし。ちょうどここにキューブがあるようです。 A ポイントで集まってくれた島風艦隊の皆さん、島風と一緒にキューブの採取をお願いします。うん、頑張って。スルガもやるんだよ。今の呼び捨ては良かったわ。いいんですか。ここにもキューブ反応出てるぞ。よし、採取しましょう。そこそこ溜まってきましたね。このまま集め続けましょう。怒らないでくださいね。こちらで採取よろしいでしょうか。もう驚かさないでくださいよ。もうこれは失礼いたしました。私、ロイヤルメイド隊を代表して参加しております、ベルファストと申します。他のロイヤルのメンバーを見ませんね。はい、皆様とは別行動をし、私は接敵の可能性の高いエリアを担当しております。手の内明かしちゃってよろしいのですか。はい、これ式のことではロイヤルの勝利は揺るぎませんので。言いますね。島風指揮官、言わせておいていいの。ふむ、ここいらで一勝負お願いします。まだメインディッシュをお出しするわけにはいきません。どうするんですか。どうする。ようこそようこそ。どうすれば。迷いますよね。お、装備変更ですか。そろそろ変えたかったんですよ。迷いますよね。一緒に筋トレでもして待つか。あ、はい、いつでもどうぞ。それでは演習開始にゃ。これで皆様をお守りいたしましょう。痛いのよ。ほらほら、痛いのよ。てやー、いっとけ。油断ならない相手、あっちは余力十分よ。用心していきましょう。
何かには使えるでしょう。ああ、何かには使えるでしょう。島風は速いぞ。島風艦隊、気合は十分です。またお会いしましたね。はあ、先回りしました。はい、こちらのキューブはすでにいただきました。そして申し訳ないですが、ここで少々足止めをさせていただきます。え、もうまた量産型艦隊を出せるんですか。明石さん、不正じゃないのこれ。それか、ひいきしてない。そんなことはないや。この謎は自分たちで解き明かすといいんや。まぬけ、さっさと終わりなさいっての。了解です。先生堂々と戦うにゃ。これで皆様をお守りいたしましょう。いっとけー。てやほー、なかなかやるけど。この愛です。壊れたら修理してあげるにゃ。壊れたら修理してあげるにゃ。皆様お守りいたしましょう。当たってー。当たったよ。いっとけー。てやー、痛いのを魚雷だ。壊れたら修理して。ガガガガじゃない、奇跡が来たよ。痛いのをてや、痛いのをてや、すごいにゃ。いっとけ、やりましたよ。嬉しい。これでまた仕事が増える。それでは、島風駿河艦隊の皆様、私はこれで失礼させていただきます。うわ、また無傷で逃げられる。後方を気にしている。あ、わかった。島風、ベルファストを追い抜いて突っ切れ。はい。しまった、これほど早いなんて。岩陰に潜んでいるあなたは。見つかっちゃいました。そうです、今の量産型艦隊はジャベリンのものだったんです。ジャベリン様、いささか早くネタが割れてしまいましたね。この程度でロイヤルの勝利は揺るぎませんわでございます。おーほほほほ。誰のモノマネでございますか。それは島風、ジャベリンに攻撃。キューブを奪い取れ。お任せください。ジャベリン突撃。うわ、逆に向かってくるなんて、すれ違っちゃう。お見事です、ジャベリン様。このまま引きましょう。残念でしたね。一筋縄じゃいかない。獣王の獲得早急部は72個、対してロイヤルは134個。2倍近い開きがあるにゃ。勝負に出る必要があるか。そろお会いできる頃合いと思っておりました。このままマークされたキューブが全然集められません。島風、私に考えがあるわ。ふむふむ、乗りました。何か仕掛けてくる。明石さん、私と島風二人分の量産型艦隊を。了解にゃ。質より量で来ますか。いえ、質でも行きますよ。島風、ここに残ります。言ってください、スルガ。いい呼び捨て。スルガ様が完全に立ち直られたようですね。おっと、ベルファストさん、あなたの足止めは
私が務めます。早いですよ。かしこまりました。お誘いに乗らせていただきます。島風の足止めが続くうちに見つけた。採取中に教習を。ここまで来たね、スラガお姉ちゃん。ユニコーンがお相手するよ。エイジャックスさん、下がっておいて。ジャベリンが前に出ます。さすがにこの3人相手じゃきついか。スラガ殿、島風ベルファストを倒してきたの？まさか。抑えきれなくなったので追い越して逃げてきただけですよ。あっそう、ベルが健在なのですね。私はフット様に連絡してきますわ。この場はお任せしますよ。島風ちゃん、ベルファストさんが来るまで多少は遊んであげますよ。ジャベリンちゃん、今のはちょっと悪っぽい。そうですかね、ジャベリン不良ってこと？成敗しますよ。たぎってきた！ナウローリング！やればいいんでしょ？頑張れね！堂々と戦うにゃ。みんなファイト。皆様をお守りいたしましょう。せやー、一体の方が行くぞー。ほらほら行くよ。さあ、さけー、何するの？覚悟してください。避けられませんよ。せやー、壊れたら修理してあげるにゃ。してるよ。ほらほら、ごめんなさい。大丈夫。注目。おいしい。巨大だ。巨大だ。じゃんじゃん行きますよ。しまいましたか。残念でした。これが団体戦の醍醐味ですよ。さらに逃げて体勢を立て直すぞ。でも残念でした。キューブは他のみんなに預けてありますのよ。たぎってきた。メモしてるからちょっと待ってて。あ、はい、いつでもどうぞ。それでは演習開始にゃ。皆様をお守りいたしましょう。頃合いです。壊れたら修理してあげるにゃ。
壊れたら修理してあげるにゃ。皆様お守りいたしましょう。痛いのを、へやほらほら、痛いのを、ほらほら、へやほらほら、痛いのを、ほらほら、痛いのを、ほらほら、痛いのを、あとちょっとにゃ。こっち、よっと。正義は私たちにありますわ。皆様お守りいたしましょう。壊れたら修理した。行こう。じゃんじゃん行きますよ。合流しましょう。隅で戦っていてもこれ以上は盛り上がらないでしょうから。見つけた、敵との遭遇です。見つかってしまいましたか。いいですわ、少し遊んで差し上げます。少し待っていてくれ。なんとかします。両チームとも健闘を祈るにゃ。皆様をお守りいたしましょう。へやー、痛いのを、わっ、ちょっと痛いのを、ラッシュ。これで誰も不満ないでしょ。これでお役に立てましょう。万全のあなた方はさすがに厄介でしたわ。私をここまで手こずらせるなんて、褒めて差し上げます。先ほどは心配をおかけしましたね。すがすがしい顔立ちですわ。作戦があるので一度引かせていただきます。島風艦隊、気合
いは十分です。キューブ集めってバランスを崩しそうになるから難しいですわ。みんなは平気なの？なんて言っても手加減はしてくださらないのですね。陛下も中継でご覧でしょうし、頑張らないとね。もう少し待っててくれる？なんとかします。勝利の女神はどちらに微笑むかにゃ。皆様をお守りいたしましょう。痛いのを、ほらほら、負けちゃいました。降参ですわ。魔力十分で逃げていかれましたね。指示を待っています。まだでしょうか。持ち物を調べるんですか？
島風艦隊は不可能も可能にしちゃいますよ。ユニコーンとジャベリンは下がって体を休めて、ここからは総力戦でいきます。この近海のキューブは取り尽くしたようでしたよ。お互い戦うしかないところまで来ちゃいましたね。キューブの数では我々がリードしております。あとはございません。言われなくても、島風ちゃんと駿河ちゃんの本気見せてもらいますね。総員準備お願いしますわ。たぎってきた。ゆっくりしましょう。やればいいんでしょ。不屈の精神で参ります。それでは演習開始にゃ。ルーガの本気でいきます。見せて差し上げましょう。お覚悟。そこせよ。お覚悟。これで大丈夫です。また大丈夫です。ありがとうございます。大丈夫です。フッツです。よくです。そろそろ本気でいきます。それは、はい、ほらほら参ります。せーやー、避けられませんね。そうか、フォークにしてもそこまで大注意してあげるか。あ、来た。しっかりしてくださいませ。注目。じゃんじゃん行きますよ。2回のほらほら、はい、そこで決めます。アイデルファストに2回のほ逃れられませんよ、うん、やっほー、おいしい。してよ、2回のほまだまだ続くよ。大丈夫、魚雷だ。これもう勝つ。とりゃとりゃとりゃ、消えてる。あ、これで命中しました。二人するのです。待ってました。生意気なセーザル、いけいけ。しっかりしてくださいませ。フッツです。ユッツです。チェイコン、もっともよー。今越しね、避けられませんよ。敵艦にゃ。はあ、ほら、ちょうどいい。ピッチが来たよ。大丈夫ですか。さよなら。いい頃合いです。ピコーン、注意してくださいね。じゃんじゃん行きますよ。なっちゃうよ。大丈夫ですか。注意してくださいね。せや、いざ。油断なさらない。当たったの。待ってました。いざ。敵もバランスもみんなまとめてブレイクだよ。壊れ、皆さんに物を見せます。やりました。痛いのを手よ。しっかり当たって、注意が必要です。これもう勝っちゃいますよ。
勝ち。この一歩大事にする。ミルコは育つにゃ。戦いはこちらの勝ちです。殺気すら感じましたわ。この気迫さすがに参りましたね。見苦しいと言いたいところですけど、その勝利への執念感服しました。あれあれ、もう終わった感じになってるにゃ。少なくともまだ余力がありそうな人物がロイヤル側には二人いるみたいだけどにゃ。いいえ、私は己の身こそ大丈夫ですが、偽装が先に行ってしまいました。ここまで追い詰められたのです。ロイヤルはこれ以上戦いません。参りましたわ。キューブ数で上回っているのに敗北宣言。負けて勝つとはこのことかにゃ。お待たせしました、ジャベリン復活。って、あれ、ジャベリンちゃん、残念だけど出遅れちゃったみたい。さあみんな、獣王の若き才能ある指揮官のお二人に盛大な拍手を。あたりには割れるような拍手が響きました。ロイヤルの皆さんの表情からは本気でこの若い艦隊を祝福してくださっていることが伺えました。とどめに明かしたのが、今日の MVP はセルガだって。島風は嬉しかった。キューブが私たちも称えてくれたようでした。でもセルガ殿はそうでもなかったようで。散々だったようだね、観測者様よ。キューブも取り返せてこなかったじゃないか。収穫はあった。島風、非常に興味深い子よ。ユリファイア、言葉を慎んでくれる。興味深いだ。結局覚醒の兆候もなく泣きわめくだけだったやつがか。その泣きわめくだけのやつに手持ちの量産型艦隊を一つ潰されたのはどこのどなただったかしらね。テスターのやつが持ってた古いものを使っただけさ。そもそもあいつらを殺しちゃまずいんだろ。そう、彼女たちとはつかず離れず一定の距離感を保ったまま観測を続ける必要がある。私たちは接続端子ではないの。過ぎた干渉はいい結果をもたらさないの。これが最良の手段。はぁ、なんだか自分に聞かせてるように聞こえるね。記録をアクセスさせてもらったわよ。私には艦船とのおしゃべりに心を躍らせる一人の女の子のように聞こえたな。あなたね。あ、認証用識別 ID P014724。 コプログラムの機能を一部制限するわ。何？構造が。しばらくそのよく動く口を閉じていなさい。お前、いつの間にこんな力を。これまでやらなかっただけよ。あら、駿河の方も面白いことになっているのか。島風、あなたの周りを見ていて飽きが来ないよ。起きちゃったか。はぁ、落としてるぞ、虹色キューブ。私たちのお守りだろ。早朝の外出は危ないかしら。
しばらく借りていくわよ。足を使いたくない。駿河じゃないか。どうも、こんなところで会うなんて。もう一人は誰だ。ああ、昨日の演習の MVP さんなの。よしてください。あれ、 MVP とは言いますけど、残念賞みたいなものじゃないですか。世辞に聞こえるのかもしれないが、額面通りに受け取っておいて損はないと思うぞ。私も MVP は間違いないと感じた。ユニオンのみんなもそう思っているの。話題を変えますけど、お二方ともずいぶん朝が早いのですね。普段はもっと遅いんだけどね。この時間帯にしか現れないモンスターさんがいるの。どうだ、捕まえられたか。やったもん、 SS レアモンスター。位置情報系のゲームか。後で私のところにも送ってくれるかな。もちろんなの。それじゃあ幽霊さんは先に帰ってるね。ああ、それじゃあ。どうした、表情が硬いな。あなたを前にして気軽な態度を取れる人の方が少数派だと思いますよ。そうかもしれないが、私は気軽に話してもらえた方が嬉しいんだ。ではこちらから話題を振っていいかな。そのキューブはどうしたんだい。ああ、これは相方がたまたま拾ったものを今は気まぐれで持ってきただけです。そうか、とても綺麗だね。このアプリで写真を撮らせてもらっていいかな。どうぞ。ありがとう。どうして写真を。写真をもとにモンスターを作ることもできるんだ。 SSR が生まれるといいかな。ゲームを遊ばれたりもするんですね。そうだ、ひょっとして君の中では私は仕事ばかりしていて自分の技術を磨くことにしか興味がないやつだったりするのか。いや、どちらかというと君自身がそのようなタイプか。何から何まで図星ですよ。やっぱりすごいです、あなたは。これは失礼したな。ではお詫びとして一つだけアドバイスだ。もし自分の行く末ややり方に行き詰まりを感じているなら、遠慮なく人を頼るといい。驚かされることばかりです。昔の私も今の君とは言っていた。そして私は知ったのだ。超人は人が育むものだ。エンタープライズ様、報告ですわ。やっぱりビスマルクさんはしばらく研究で開かないから会えないみたいです。あいつらしいといえばそうだな。差し入れをしたいだけなのに終わったな。私の名前を出すから警戒したんじゃないか。そうかもしれませんね。ほら、あなたは。昨日はお疲れ様でした。ロイヤルの皆様にはよくしていただいたのに。いえいえ、駿河様、とっても素敵でしたよ。ユニコーンちゃんも喜んでました。そうですか。そうだ、悪いが駿河、私の代わりにビスマルクにこの差し入れを渡してきてくれないか。ほら、秘伝冷却水。受けたまわりました。少し容器が大きい。ありがとう、よろしくお願いしますね。今は彼女、旅館内の鉄血寮におりますわ。では、行ってまいります。
ちゃん直伝の早朝修行についてこれるなんて、ポートランドすごい。あなたのお姉ちゃんすごい人でしょうけど、私もまたすごい人なんだよ。そうまでして受け取ってほしいの？そろそろもらってあげてもいいけど。いいえ、まだまだ。この厳しい修行に耐え抜いてこそ、私もまたこの薄い本を君に託す資格を得るのだ。何しろ登校中にインディーちゃんの可愛さを披露してもらう役目をお願いするんだからね。え、もらうだけじゃダメなの？休めるところは。こっちで合ってる？ここか。ごめんください。あら、誰かと思えば昨日の MVP 社の。恐縮です。中継をご覧で。え、それで今のあなたは本性を隠せているわけね。私の尻尾も耳も中継されてたんだ。恥ずかしい恥ずかしい恥ずかしい。かわいいわね。私は素のあなたの方が好きになりそうだけど。まあそんなことより、要件は何？誰に用事？私？ビスマルクさんです。いいわ、 MVP に免じて取り継いであげる。ビスマルク、お客さんよ。誰だろうと会わないって言ったはずだわ。初対面の相手よ。心配しているあいつやあの人でもないわよ。特別よ、ここに通して。了解。入っていいわ、どうぞ。失礼します。見たこともない偽装がいっぱいだ。特にあの触手のような奇妙な偽装は何だろう。あまり室内をじろじろ見ないでくれな。スパイ認定しないといけなくなるんだよね。申し訳ございません。あ、駿河さんじゃないですか。いかがされました？その差し入れを。秘伝冷却水です。誰から？エンタープライズ。ご苦労様。置いたら帰って。すみませんね、今はビスマルクさん特に忙しくて。私があさって演習で使用する偽装を調整されてるんですよ。J23、静かに。は、では私帰ります。うん、グレイゴーストに会ったら恒例を言っておいて。ありがとう、だから構うな。承知しました。わお、見なさいよビスマルク、内蓋にメッセージが書いてある。変な気は起こすなよ。これは。私はビスマルクさんの研究を信じておりますので。大丈夫、無条件で信じるのはほどほどにしておいた方がいいわよ。仲間じゃないですか、私たち。いいか、J23、機関が信じるべきは鉄血、そして私が信じるのは鉄血、それが全てだ。私ビスマルクがどうかは関係ない。あら、かっこいいんじゃない。で、セイレーンの偽装の研究は無事に終わりそう？じきに終わる、心配は不要よ。よくは聞こえないけど、すごくヤバそうな話をされている気はするな。これ以上関わらないでおこう。もしもし、ベスタル、私だ。今メールに写真を添付して送った。そう、キューブの写真。合同大演習でキューブが集める対象になっている。そこまでは知っているな。
写真では伝わらないかもしれないが、何かキューブから異様な気配がする。合同大演習、どうも裏がありそうだ。いざという時のため声をかけておいてもらえると助かる。駿河君とは先ほど偶然会ったよ。島風君にも会ってみるか。何か聞き出せるかもしれない。ああ、ごめん、誰かから通話中にメールが来て。ベスタル、また後で連絡する。忙しくなりそうだな。おはよう、朝だよ。今日も一日張り切ってこう。また寝過ごした。やかましいやつだぞ。もう少し目覚ましを早い時間に設定しておくのだ。島風、最近寝ぼすけになっているです。お二方、かたじけないです。駿河殿はとっくにお目覚めですよね。うん、駿河、朝一で出て行ったのだぞ。そうでしたか。あれ、ない、ない、ない、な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 い。落ち着くです。何が見つからないですか。虹色のキューブがない。虹色ではなかったけど、島風がキューブを握りしめて寝ているのは見たです。どこだ？どこですか？おーい！返事はしないと思うぞ。あ、あれは、島風と駿河にとっては大切なものなんです。それじゃあ、駿河のやつが敷いてたりするんじゃないか？なるほど、確かに。ではまず外で駿河を探してきます。はぁ、あ、慌ただしいのだ。新人感が抜けきらないのは残念だけど、十分によくやってる方だと思うです。いったー！本当にそう思うのか？様子を見に行ってくるです。おーい、島風、生きてるです。曲がり角で人にぶつかりまして。ぶつかった人が一般の人だと大変なのです。大丈夫ですか？耳、取れるかと思った。ラフィー、ごめんなさいです。悪い悪い、こっちも急いでたんだよ。午後から合同大演習だってのに、部屋に忘れ物しちゃってさ。前方不注意、そっちが良くない、ウサギさん。お、あれ？ユニオンなのに、ウサ耳？本物じゃないから、ウサギじゃない。本当だ、完全に作り物なんですね、これは。島風は、本物、全はいや本物の感触。どうしちゃったんだい、島風は。ぶつかった直後より力が抜けたように見えるぞ。島風は耳が敏感のようです。今発覚したです。えい、ふみゃーだ、あはー、ラスト、おまけ、ふみゃー、楽しかったです。うん、まあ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 かよ、人様で遊んでおいて。あー、なんかその、ごめんな。元気そうだから、私たちはもう行くけど。何やらさっきから奇声が聞こえてくるのだが、やはりお主か。長門様、お聞きください。さっきからこの人、島風の弱点ばかり攻めてきてひどいんです。ラフィー、その子に追突された。それなのにまだごめんとも言われてない。だからちょっとしたお返し。それとこれとは話が違うでしょう。面倒なことになっているのは分かったが。はーい、証人のサラトガちゃんがさっそうと登場。サラトガちゃんは遠くから全てを目撃してしまいました。あー、これ以上話を面倒にしないでくれよ。とりあえず申してみよう。はい、島風ちゃんの方からラフィーちゃんにぶつかった。やった、そうそう。でもラフィーちゃんの方も秘伝冷却水を夢中で飲んでたから、かなーり前方不注意だったね。真実のようだな。
ここにボトルが落ちておる。しまった。しまったじゃないですよ。証拠隠滅はさせませんからね。というかこれ本当に冷却水ですか。何を飲んでるのか気になる。ラフィーの秘伝冷却水だよ。あ、そこはあまり追求しないでくれ。面倒になるからな。結論としてはどっちもどっちで本来なら避けられた事故かな。喧嘩両成敗とはよく言ったものだが、双方納得はしておらぬようだな。なんだ、にゃー、もう耳つくのやめて。島風？なんで伸びてるの？今これどういう状況？簡単に説明はちょっとできないかな。島風とラフィーが出会い頭にごっつんこです。そういうとこ島風の代わりに謝っておきます。すみませんでした。待ってください、駿河。あ、復活した。元はというと駿河を探してたんですよ。島風は。おい、みんなの前で呼び捨てはやめろよ。今その指摘。そういえば島風はキューブがなくなって慌てていたです。あ、ごめん、これのこと。いいよね。ああ、そうです、やっと見つかった。これ駿河殿と島風のお守り代わりなんだから、持ち出すときはちゃんと言ってくださいよね。次からは気をつけるわよ。一件落着としたところで、皆の衆、もういい時間になっておるぞ。うわ、ほんとだ。みんな会場へ急げ、演習に遅れる。あ、でも廊下は走るなよ、これは鉄則だからな。島風は早いぞ。皆さん揃っているかにゃ。本日はこの海で演習開始にゃ。前回の中継が大好評だったので、今回も艦船が指揮官兼任の体制で演習を行ってもらうにゃ。なお非常に残念なことに、グレイゴーストことエンタープライズさんは休養で欠場とのことにゃ。獣王にとってはグッドニュースにゃ。しかしユニオンのメンバーは気落ちしてないにゃ。ラフィー一人でも十分。本日のユニオンの指揮官超強気にゃ。なんか納得してしまいそうになるけど、協力も大事にゃ。合同大演習のコンセプトは否定しないでほしいにゃ。指揮官がああだと頼もしいね。妹たちも見てるんだ。ラフィーに負けじとかっこよくバッチリ活躍してやらないとな。いや、でも頑張りすぎるとまた兄貴って言われちゃうのか。加減が難しいんだよな、まったく。何やらぼやいているが、こちらも強キャラ感バッチリの会場の騎士にゃ。そろそろ兄貴の称号は受け入れろにゃ。もう勘弁してくれ。大丈夫よ、フリーブランド。今日のあなたも女の子らしくてとっても可愛いわ。ルイスに言われるとなんだか変な感じがするな。こちらは大人の色化が漂うお姉さんセントルイス。合同大演習でも視聴者の視線をさらっていくにゃ。カメラさん、視聴率のためにも寄っちゃってにゃ。ちょっと一カメさん、下から撮りすぎ。ヘレナが怒るわよ。失礼しましたにゃ。続いてグレイゴーストの穴を埋める大本命、もう一人の幽霊、ロングアイランドさんだよ。ゲームの要領でキューブ回収もバッチリなの。演習中どのようなプレイが炸裂するのか期待にゃ。お次はユニオンが誇る世界一のアイドル、インディーちゃんのことですね。違う、割り込み禁止にゃ。世界で2番目になっちゃったよ。でもサラトガちゃんは今日も笑顔で頑張る子だ。今は魔女っ子を目指してるよ。フォローよろしくね。サラトガの SNS の
のフォロワー数がどんどん伸びてる。合同大演習を宣伝に使うなんて恐ろしい子。にゃ、ミンディーちゃんの紹介はまだですか？10秒あげるから自分でやってくれにゃ。はい、私はポートランド。でもそれはいいから、妹のインディーちゃんが超可愛くって素敵だから、今はけなげに生きる彼女を見守ってくださいね。すごい、自分の名前以外全て妹の PR に回した、ある意味最も恐ろしい女子ポートランド。以上が今回のユニオンのメンバーにゃ。対する獣王の指揮官は駿河&島風。頑張るにゃ。説明もうちょっとしてくださいよ。ごめんにゃ。それでは一つビッグニュースにゃ。昨日の中継内容を見て、ロイヤル艦隊のメンバーで島風&駿河の艦隊に入りたがっている人がいるにゃ。すごい光栄です。 GA の根性を認めるから、MVP 取得者権限として納得のいく編成をやってみてにゃ。ま、A ポイント次第だけどにゃ。有効に使えるといいな。ルール上の問題はない。迎え撃つぞ。たぎってきた。大丈夫、迷わないで行くよ。了解です。両チームとの健闘を祈るにゃ。皆様をお守りいたします。痛いのを、痛いのを、ほらほら、せやー、痛い、ほらほら、敵がにゃ、せやー、いい子のおでたら修理してあげるにゃ、せやー、待ってないに、痛いのを、おとん、せやー、危ない、ほらほら、せやー、反撃チャンスですね。壊れたら修理してあげるにゃ。スニッパーショット、皆様をお守りいたしましょう。楽しみなし、まさか、私が、じゃんじゃん行きますよ。私を止められない、痛いのを、楽しみなし、せやー、そんな、いい、ピッチがしたよ。とりゃとりゃとりゃー、これ、まだまだ、いざ、あとはどうした、まだ、これで決めるよ。くらえ、打つです打つです、沈めてあげる。守備をおろそかにしないで、タクタクパー、壊れたら修理してあげるにゃ。これもう勝っちゃいますよ。痛いのを、まだまだ来るにゃ、やれますよ。とりゃとりゃとりゃ、じゃんじゃん行きますよ。勝っちゃうよ、せや、後悔しろ、今すぐ、待ってました、壊れたら修理、敵もバランスもみんなまとめてブレイクだぞ。そんな星め、うん、天の助け、やったー、文句なしです。日々の積み重ねが大切なのでございます。ラフィー、しばらく行動不能のペナルティーにゃ。ラフィーはまだ平気なのに。ダメです、敗北したらしばらく休むのが練習のルールですからね。残念、それじゃあ、起こさないでおこう。
ち物を調べるんですか？どうするんですか？ようこそようこそ。迷いますよね。お、装備変更ですか？しっくりきます。迷いますよね。しっくりきます。そろそろ変えたかったんですよ。迷いますよね。そろそろ変えたかったんですよ。設定は大事ですからね。いいこと。ええ。どうするんですか？おかえり。今日も一日頑張るぞ。強い装備を希望ぞ。一番いいのを頼む。強い装備を希望ぞ。どの装備に変更するの？似合ってる？一番いいのを頼む。似合ってる？持ち物を調べるんですか？調べるんですか？どうするん？おかえり。今日も一日頑張るで。強い装備を希望ぬ。このパーツはどう？一番いいのを頼む。どの装備に変更するの？何か早くしてください。何か目新しいものでも。必要なものがありましたら、またお持ちください。
するんです。何か？しまかせ艦隊、気合は十分です。あなたたちにサラトガちゃんが止められるかな。やってみせますよ、魔女っ子見習いさん。待っていてほしいのです。なんとかします。先生堂々と戦うにゃ。皆様をお守りいたしましょう。けりゃー、ほらほら、うわー、ひもりー、ひもりー、ほらほら、やっちゃったよ。壊れたら修理してあげるにゃ。まだまだ頑張っちゃうよ。痛いの。けど、いいですか？よっ、いただきました。もう手加減しないわ。まだまだだ。これで決めるよ。くらえ。ちょっと吹き出しちゃおうか。たった打つべし打つべし。壊れたら修理してあげる。じゃんじゃん行きますよ。差し惜しみなし。やったら守備をおろそかにしないで。やったー。やっ、ビクトリー。メルコは育つにゃ。時間は稼げたかな。意外とチームワークいいんだな。見つけた、敵との遭遇です。簡単なく攻め続けるわよ。うわぁ、これはきつい。ゆっくりしましょう。なんとか勝利の栄光はどちらが掴むかにゃ。てりゃー、痛いの。いったけー、いっちゃったよ。ほらほら、生き残りないようでございますね。張り切って戦うよね。あ、いや、痛いの。壊れたら修理してあげるにゃ。当たってー。どう？もう、あー、ぶっ飛ばしてやるわー。本気で少し痛い。敵もバランスも生飛びでブレイクだよ。あ、急な腰目。てりゃー、ほらほら、そこじゃんじゃん行きますよ。攻撃に夢中なんてオチだと、助かるような困るような。
必勝。なかなかしぶといね。その打たれ強さ嫌いじゃないです。ポートランドさんには負けると思いますけどね。たぎってきた。今準備してるからもう少し待って。あ、はい、いつでもどうぞ。先生堂々と戦うにゃ。これで皆様をお守りいたしましょう。差し押しになる。手に入れちゃった。はい、せやー、うん、皆様をお守りいたします。やめてよ。痛いの。当たって。やめてよ。じゃんじゃん行きますよ。痛いの。もう手加減しないわ。守備を下ろせたらしないで。やめよ。撃つべし撃つべし。ドバーン。結構気合い全開。とりゃとりゃとりゃ。リンディちゃんかわいい。もう手加減しないわ。こっちでいくよ。これで決めるよ。つらえ、はい、やめてよ。痛いの。リンディちゃんへの思いがじゃんじゃんいきますよ。いってばー。これも壊れたら修理してあげるにゃ。いいですか。どう。いいですね。やりましたよ。嬉しい。ところでレベルって何。私にはインディーちゃんのご加護がありますから。この程度のダメージすぐ復活してみせますよ。すごいご利益ですね。任せ、まずいぞ。私たち相手の術中にはまっているかもしれない。そうですか。さっきから散発的に攻撃は受けてますけど、あちらはあまりキューブ集めに熱心でもないし。1艦隊ずつ正確に時間差で狙ってきてる。このままペースにはめられたら、あっちは指揮官と量産型艦隊の復活時間を稼ぎ放題だぞ。はあ、こっちの作戦がバレたみたい。指揮官、戦変更をお願いだよ。うん、次はリンケージ。みんな動いて。了解したわ。マンディさん、寝てない。ちゃんと指揮取ってた。だいたい。どこからか攻撃されてる。へへー。この混乱の中じゃどこから攻撃されてるかもわからないでしょう。このままじゃ壊滅させられる。島風、今回は私がおとりになる。わかりました。駿河が耐えてるうちに急いで囲いを抜けます。休憩終わり。負けたからって怒らないでくださいね。駿河殿、大丈夫そうです。合流してください。なんとか参ったからの
中攻撃だぜ。うわ、読まれてるのか。時間も無駄にはできませんよ。了解です。勝利の栄光はどちらが掴むかにゃ。もし頑張れるな。てやー、うわー、痛いの。まだまだ。てやー、痛い。まだまだ。なんともない。ほら、痛いの。ほらほら、ナックアウト。これも勝っちゃいますよ。ほらほら、壊れたら修理してあげる。ナックアウト。痛いのを。やれますよ。これで皆様をお守りいたしましょう。まだまだ壊れにゃ。痛いのを。なかなか順調に進んでいるかと感じます。せやー、壊れたら修理してあげるにゃ。ほらほら、せやー、痛いのを。まだちょっとでゴール？やった。あっち。まだいたみたい。だだ、もう少し頑張れるな。皆様を見守りいたします。やー、いきまーす。いけないよー。やだ、じゃんじゃんいきますよ。できたー。もう手加減しないわ。ここ守備をおろそかにしないで。私を止められない。まだまだ強いんや。大丈夫、気合い全開。しっかりして。打つです、打つです。ここから行け。痛いのを。行きます。大丈夫なの。壊れたら修理してあげるにゃ。攻撃です。ゴー、まだまだ来るんや。いたの。よし、頑張れるな。痛いのを。そこ、ほらほら、じゃんじゃん行きますよ。なっちゃうよ。ゴーゴー。もう、なに。せや、当たって。どうだ。後悔しろ。今すぐ、まず気合い全開。ここからはせめてキューブを着実に集めるぞ。すごいものを見つけたような。これも回収しておきましょう。島風は早いぞ。どうするんですか。目新しいものでも。良さげですね。ようこそようこそ。とそろそろ変えたかったんですよ。迷いますよね。お、装備変更ですか。そろそろ変えたかったんですよ。迷
私のお願い聞いてほしいにゃ。毎度ありーにゃ。どうするんですか？おかえりー。今日も一日頑張るべく。鬼ごっこして待たないか。先生堂々と戦うにゃ。もう少し頑張れるな。ほらほら、せやー、痛いのは。せやー、ほらほら、嘘だろ、痛いのは。私はされない方がよろしいでしょう。壊れたら修理してあげるにゃ。ほらほら、せーやー、また来たにゃ。さあ、戦いの幕開けだ。痛いのは分からないよ。ピコーン、どうだ。じゃんじゃん行きますよ。守備をおろそかにしないで。待ってました。覚悟、よし、よし、いけいけ、しっかりしろ。ちょっと逃がさない。当たって、せや、まだまだ進まないもん。壊れたら修理してあげるにゃ。何もない、痛いのは。まだまだ分からないよ。全力全開、ほらこれで最後だ。じゃんじゃん行きますよ。逃がさない、せいや、いい頃合いです。もう何、壊れたらせいや、全力だよ。当たって、よし、せいや、どんどん勝てちゃう。日々の積み重ねが大切なのでございます。設定は大事ですからね。いいこと